韓国の反応 TWICE タヒョン肌が超びっくり面白い可愛い TWICE タヒョン肌が白すぎるという面白い書き込みがありました。この書き込みの韓国反応もまとめて紹介します。何も考えずにミュージックバンク見て超びっくりした。タヒョンが白くて純豆腐だとか言うじゃん。それでどんだけ白いかと思ってたが超すごい。他のメンバーたちも皆肌が白いはずなのにタヒョン一人だけ照明を照らされたと思った。今年オサム脳試験、大学修学能力試験、韓国のセンター試験、タヒョンも受験生として受けていたで、タヒョンを見かけた人たちもタヒョンが白いって言ってたが、これを見て本当に改めて実感した。韓国の反応まとめ。韓国人1、アナと雪の女王のエルサの肌の色本当に白い。韓国人に、私タヒョンを実際に近くて見たことある。リアルに超白くて目が超でかくて可愛いタヒョンのファンになった。韓国人3、足が折れそう。韓国人4、タヒョン超可愛いけど肌以外に正直何かある。韓国人を歌の実力が飲む飲むへ中広すぎる。韓国人6、歌手が肌が白くてどうする。今回メロンの授賞式の公演を見て驚いた。パートが多いわけではないし、ナレーションするくらいのレベルの歌なのに完全性が震えてて、歌手として能力が全然ない。韓国人7、イーナ TT 超羨ましい。韓国人8、タヒョン超可愛いが皮膚以外に正直何かある。韓国人9、真の男、中韓国のバラエティ番組ですっぴん、衝撃そのもの、肌超綺麗。韓国人10、ところでジョン4の頭が本当消滅しそう。他のメンバーたちも本当に小さいのに、それよりさらに小さい。韓国人11、ダヒョンが一番白くて、ナイヨン、モモ、サナも白い方。なのにナイヨンとモモがちょっと黒く映ってるの見ると、ダヒョンがセンターに立って、照明を受けて、もっと白く映ってるみたい。韓国人12、白いのは認める。タパンダが超可愛い。若干黒い色の通りの隣にいると、もっと白く見えるし。韓国人13、金曜日ミュージックバンク行った時、実物はこれよりもっと白かった。照明のせいかもしれないけど、本当今まで見た人の中で一番白かった。韓国人14、豆腐。韓国人15、ダハン16、チュークワイスのメンバーを選出したオーディション番組の時、実物見た人として言うと、純粋に超白い。